今20人強30人弱の、実行委員がねいろいろ動いてくれてはいるんですけども、まだまだはい、メインでねいろいろ実行して考えて、ね、動いてくれる人たちをもっともっと募集したいと思ってます。何せ相手はサガアリーナね、6000キャパですね。そして出演者が300人くらいになると、やはりいろいろお世話をしたりとか導いてあげたりとかね、そういうのも絶対必要になります。そういうのをね、手伝いたいなとか、そういうのに興味がある人、まずは興味がなくてもなんか楽しい現場が面白そうだなっていう人がいたら、ぜひ共に風を吹かせましょう。